さあ、文化祭イベント第5話スタートで数日後、教室ってことにね。さあ、みゆちゃん、もう少し、あとこのボタンをつければってこと。お、みゆちゃんの衣装完成間近か、これは。みゆちゃん、できたってことにね。おー、できましたよ、みゆちゃんの衣装。先生、お疲れ様ってことにね。お疲れ様です。みゆちゃん、あ、先生、お疲れ様です。その手に持ってるのは、お、先生が何か差し入れでしょうかね。やったー、差し入れってことにね。お、気が利く。ツボ、やったー、先生、マジか。みツボ、ちょうど喉乾いたんだってことにね。おゆいちゃん、ずっと台本の読み合わせしてたからな。ありがとな、先生ってことにね。気が利きますね、先生、ほんと。みゆみゆ、あ、それからみんな、衣装だけど、ちょっと今縫い終わったよ。ちょうど今縫い終わったよってことにね。おー、みゆみゆ、素晴らしい。ゆうきちゃん、おー、ありがとう、みゆ。すごいな、あっという間だってことにね。どれぐらいかかったんでしょうかね。既存のものをね、なんか、ちょっと付け加えだれと言ってますよね。すごいですよ、みゆみゆ、さすがですね。みゆみゆ、時間がかからなかったのは、元の衣装があったらかいかなってことでね。わーね、ここ最近ね、衣装だったりね、野菜だったりね、みゆちゃん大活躍ですよ。グッドだよ。ランナー、それでもすごいよ、みゆちゃん。みゆちゃん、もっと自信持っていいと思うなってことでね。そうだよ、みゆみゆ。みゆちゃん、そうかな、ありがとう、さくらちゃんってことでね。で、こういうの見るとさ、こっちとしてはね、すごく癒されるけどね、ニコルンが嫉妬するからね。ニコルン嫉妬するからね、こういうの見るとね。ランナー、よーし、みんな、みんな、練習を一度止めて試着してみようよってことで、はい、先生は出ていきます。いいな。ゆりちゃん、そうだな、サイズの確認もしないといけないしってことでね。そうだそうだ、よー、じゃあ先生、行ってくるねってことでね。あ、なんかその試着室みたいなのがあるんですかね。さあ、そして控え室ってことでね。いつもの控え室ですね。あー、オランダー、かわいいね。じゃあどうかなってことで、かわいい。これどこが既存でね、どこがみゆみ作ってるかわからないけど、すごく手が込んでますね。すごいな。そしてハイカラですね。すごい大正ロマンを感じる。みゆちゃん、さくらちゃん、すごくかわいいってことでね、ハート出てますよ、ハート。みゆちゃんから、わお。ツボ、めっちゃ似合ってる。さくらっちの所作も綺麗だし、マジ大和なでしこって感じってことでね。大正ロマンですよ、大正ロマン。やったー、これ大正ね。ランナー、ありがとう、二人とも。ちょっと恥ずかしいけど嬉しいってことでね。なおね、みゆちゃんが作ってくれたから、なお嬉しいってことでね。ランナー、ほら、ゆいちゃんも恥ずかしがってないで、こっちおいでよってことでね。お、ゆいちゃんも気になる。ゆうきちゃん、いや、やっぱりこんな派手な衣装、僕には似合わないってことでね。お、ちょっと派手めなんですけど、どんな衣装ですか、見せてくださいよ。ツボ、大丈夫だってゆっち。ツボ、早く見たいってことでね。ツボ、早く見たい。そうだそうだ、早く見たいぞ。ゆうちゃん、わかったよってことでね。お、観念し出てきたな。どれどれ。いやー、かわいい。ゆうちゃん、どうだってことでね。かわいいよ。めちゃめちゃかわいいじゃないか、ゆうきちゃん。ツボ、わー、ゆっちめっちゃいいじゃんってことで、超かわいいってことでね。超かわいいね、ほんと。みゆみゆ、ゆっちゃんすごく綺麗ってことでね、よかったじゃないか、ゆっちゃん。すごい。ランナー、お人形さんみたいで、ほんとにかわいいよねってことでね、ほんとかわいいな、ゆっちゃん。ゆっちゃん、うわー、で、そんなに褒められると恥ずかしいなってことでね、かわいいよ、まだ慣れない。つぼ、あは、慣れだよ、慣れ。ゆっち、マジで似合ってるから、何も心配しなくて。大丈夫だってことでね、ほんとそうだよ、ツボの言う通りだ。ランナー、つぼみちゃんの言う通りだよ。衣装も完璧だし、当日が楽しみだなってことでね、お二人とも本当に似合ってる。ゆっちゃん、
衣装に負けない、衣装負けしないように頑張らないと、とにかく気合い入れていくぞってことでね、もうこれは楽しみだ。そしてしばらくして教室に戻ってきました。お、ニコルンですね。ニコルン、お疲れ様。あれ、よく似合ってるじゃないってことでね、さっきのね、イチャイチャぶりをね、見られてよかった、本当に。みやこ、お、何のムユキュンベピーそうやん。こりゃ、ほんまにね、楽しみやな、ってことでね。うん。みゆちゃん、斎藤さん、みやこちゃんも、お仕事に忙しかったんじゃな、うん、あ、そうだ、うん。ニコル、仕事を理由に任せっぱなしにするのはさすがにどうかと思ってね、先生にお願いして、可能な限りスケジュールを調整してもらったのよ。プラス、藤間さんと、滝川さんがあんまりイチャイチャしないかどうかを監視するためにね、ということでね。ニヤコ、こんなハードすぎ倒れると思ったわ。けど、それも何とか乗り越えたし、いつでも今日が手伝いでるんだよね。あ、これは頼もしい。うん。ゆいちゃん、やったな、さくら。2人がいれば100人に来たってことでね。おー、頼もしい。ニコルン、100人に来とまではいかないでしょうけど、でも今までの分は取り返すわってことでね。うん。ニコルン、そういう劇の準備はどう？台本が出来上がったって先生から聞いたけどってことでね。お、なるほどね。ここまでの詳細を先生が話してくれたんですね。ありがたい。うん。ニャコ、せや、ついに台本完成したんやってな、おめでとう2人と思うってことでね。あー、もうね、生みの苦しみ、苦しんだよ、ほんと。うん。ランラン、ありがとう。実はちょうど今読み合わせしたんだ。2人でも手伝ってほしいやつがあるってことでね。お、楽しみだ、なんだろう。ミヤコ、よっしゃ、任せとき。ミヤコちゃん、ミヤコちゃんの命にであっと言わせたるわってことでね。どんな人なんですか、ミヤコは。うん。ゆうき、人気上がり楽しくなってきたな。みんな当日に向けて頑張ろうってことでね。お、いいですね。つば、あーってことでね、楽しみだ。